ました。はい、ボックストクルーズ TV からの前に一つ発表があります。1万いいね超えました。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。どのくらい来るもんなんですか。でもそんくらい、もう多い方だと思うよ。1万いくってね、本当に。はい、ありがとうございますね。はい、お願いします。はい、ということですね、クルーズ TV からと僕からですね、クルーズ TV こんな感じでやってます。今日ね、ちょっとね、違う感じの雰囲気でやらせてもらったんですけども、まあ、こんな感じのね、クルーズ TV もいいんじゃないかなっていうのがあって、ちょっとやってみました。ですね、一応ツイッタークルーズの方でもやってますね。クルーズアンダーバー JP でですね、検索していただければ出てきます。もし、ね、フォローしてくれるようであればですね、その日誰が出るのかとか、そういうのが、流れてきますので、その中でね、もし会いたい方とかいらっしゃったらね、見学することもできますので、見学していただいて、ね、チェキ取ってって言ったら、多分チェキ持ってきてくれたりとかしたら、ちゃんとね、先に言わなきゃいけないんだけどね、多分みんな、いい人たちが取ってくれたりとかすると思いますし、あとね、サインとか、サインとかね、欲しいなっていう人がいたら、ね、サインをね、してくれたりもすると思うのでね、ぜひぜひね、遊びに来ていただければと思います。観覧無料なので、ね、ぜひよかったら、お越しください。よろしくお願いいたします。はい、そしてですね、僕、普段俳優やってます、森田武宏と言います。武宏アンダーバー JP、違う、ごめんなさい、失礼しました。武宏アンダーバー森田っていう名前でやってます。一応ですね、ありがたいことにね、6600とかかな、今、フォロワーが増えてきましたのでね、はい、すごくありがたい話ですね。そして、商品です。商品じゃないわ。出てる。いっぱい出てます。なんか最近。はいね。ね。どこ行っちゃった。まずダブルエクスタシーっていう V シネマ出てらっしゃいます。これですね。ダブルエクスタシーっていう V シネマ出てます。これね、すごく嬉しかったんですけど、僕ね、メインのところに名前が載ってます。はいね。はいね。メインの4人のキャストのうちの1人ですね。結構本当にいい役です。はい。ありがとうございます。っていうことですね。で、あと、3月の頭にですね、超時空変態人間バックトゥエクスタシーってやつがあるんですけど、それに出てますね。湯山監督の作品ですね。そして、まあ、一番重要なの、先違うやつ行こうかな。ありがたいことにです、実はですね、まだ情報は公開できないんですが、映画が1本決まりそうなのと、舞台がもしかしたらいけるかなーっていうのが1個あります。はい。まだわかんないですけどね。はい。いろいろとね、行動、活動していこうと思いますので、よろしくお願いします。そして4月、の20日、これが一番重要なんですね。7月の20日にですね、激ドラ、この間ね、渡辺裕樹さんだったりとか、現役 AKB の方々とかとね、撮影をしてきました。ただただクズな男です。はい。ただただクズの男をやっております、僕はね。役名何でしたっけ？クズハラルイと言います。はい。クズハラルイという役で、クズの。本当にクズ中のクズの役をやってます。はい。ね、本当にね、俺、芝居やってる時はもう役に入ってるからいいんだけど、やってセリフを言って終わった後にこいつ大嫌いって思ったもん。いや、マジで嫌いだよ、本当に。うん、本当にそんくらい嫌なやつをやってます。すごくね、いい作品になってると思います。かっこいいシーンもいっぱいあるし、渡辺裕之さんと結構絡んでたりもしますんでね、はい、ぜひよかったらね、ご覧になっていただければと思います。なので4月20日、まだね、予約入れるんで、まだもう少しね、今8割かなぐらいは埋まってるんですけど、まだもうちょっと入れるのでね、皆さんね、こぞって少しでも気になるようでしたら、こぞって遊びに来ていただければと思いますのでね、ぜひよろしくお願いいたしますね。はい。で、これはね、ちょっとね、頼まれたから言います。ザレゴトさん、うちにも、クルーズ TV にもよく出てくれてるザレゴトさんが、3月の終わりに、本公演をやります、廃墟のラルゴかな、はい、っていう名前でやります。結構ね、ザレゴトさんのね、作品結構面白いんでね、すごい取っかかりやすいというか、入り込みやすい、初めて舞台見る方とかでも取っかかりやすい作品だったりとかするので、ぜひぜひね、見に行っていただければと思います。それこそね、ここに出てくれた、伝わってる、エマス・リンちゃんとか、お魚ちゃんですね、あと、夏井奈々子さんとか出てるのでね、はい、見に行っていただければと思いますので、ぜひよろしくお願いいたしますね。結構、エマスさんのツイッターから、はいはいはい、多分見れるんですけど、はいはいはい、クルーズ TV もちょっと協力のところで、はい、
実は載ってるのでチェックしてみてください。はい、ね、かっこいい、あの面白いですね。それこそさっきの言ったマッパ先輩もザレモトさんの作品だからね、はいはい、なんかそんな感じの、ね、作品でね、結構あのいい作品になると思いますので、またねあの遊びに行っていただければと思いますので、よろしくお願いいたします。はい、ということでですね、そろそろですね、クルー TV の時間が終わりの時間近ってまいりました。皆さんどうでしたか、出てもらって。もうレインさん聞かなくていいね。どうでしたか、出てもらって。はい、面白かったです。あの残念なのが何だっけ、森田塾やれなかったのが、ちょっと残念だったので、ぜひまた来た時にね、うん、やる予定だったんだ。やろうか迷ってたんだけど、ずーっとやってきてるから、もう毎週ずーっとやってきてるから、今日ぐらい休んでもいいんじゃないって言ったら、あのアイノンがめっちゃ喜んでる、ね、そうね、だから今度じゃあまた来た時にね、またセット考えておきます。ど恥ずかしいのやつをね、やつをやつ。じゃあどうぞ、どうでしたか今日出てもらって。いや今日は私もちょっと森田塾できなかったので、はい、私たちお箱みたいなもんだったので、だからね、だからやらなかった部分もあるの。だから慣れてる人だったら恥ずかしがらないでしょ、こういうのとか。そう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 、男用だね、男の中にいます、まあ、私どっちもチルからそう、だからできる人がやってもあのね、あのやっぱりね恥ずかしがらないから俺は面白くないんで、まあまあ、 あの視聴者さんはね喜ぶかもしれないけど、あのね恥ずかしがってる女の子を見るのが好きなので僕はだからゴリゴリの、だからそのがっつりアイドルやってて、もう本当になんていうの、そういうこと絶対やったことないような子にやらせるのが俺は好きなのかもね。性格悪いし、そう、歌種さん の、 あの山田とかね、あっこら辺とかにやらせるのが結構好きだったけどね。はいね、どうでしたか、歩いてきたわってて。ちょっとあっという間でしたねね、1時間ほど結構早いでしょ、一瞬になった。ね、本当にね、うん、歌塾やりたかったなみんな欲しがるね、あやの絶対嫌だもんねねえ、はい、どうでしたか、喋り足りないっすね24時間配信はやりたいよ俺は明日本中だからね、24時間配信はやらないよ。はいね、はい、はい、ね、呼んでいただけたら嬉しいなと思います。ぜひぜひ遊びに来ていただければと思いますのでね、ぜひよろしくお願いいたします。はい、ということですね、そろそろですね、ヤフーショッピングおよびクルーズ TV の方を終わらせていただこうと思います。よろしくお願いいたします。次回がですね、21です。21日木曜日でございます。あやのは来れないんですけど、そうなんですよ、お休みなんですね。みやびちゃんが来ますね、はい、みやびちゃんとちゃんみおも来るのかな、確かね、みやびちゃん、ちゃんみおとか、あとね、いろいろいらっしゃるのね、また面白い回になると思いますのでね、ぜひぜひね、あのお見逃しなく楽しんでいただければと思いますので、よろしくお願いいたしますね。はい、ということでですね、こちらで終了とさせていただきます。ではまた、21日に会いましょう。じゃあね、バイバイ。ありがとうございました。新社ブログでした。あ、コメント全部読めなくてごめんね。ごめんね、ありがとう。またね。またね。